で、私今はスマホのアプリ版の白水社の電子辞書使ってて、たまに動画内でも辞書の結果出してると思うけど、あれもその白水社のアプリの画像です。たまにね、紙の辞書の方が詳しく書いてある時あるから、もし紙の辞書持ってる方いたら、時々そっちで調べてみるのもいいかもしれない。